なんか言ってみちゃん。おせんべい落ちた。おせんべいどこなの？おせんべい。なんでおせんべいなの？おせんべい落ちた。どこおせんべい？おせんべい。どこ？おせんべいどこ行った？ないよ、元からみっちゃん。おせんべい。冷蔵庫にやる気ないでしょ、みっちゃん。ダメ、もうそこ。あ、そっちか。閉めてみっちゃん。あ、じゃあもうみっちゃんもう。みっちゃん。しないよ。いつくに。ほら、ダメってそれ。あ、ゴミ？みっちゃんそれブッブーだよ、それ。みっちゃん、今ブッブー、冷蔵庫に入れてたブッブーじゃないの今の。あ、違うね。ゴミなのね、みっちゃん。あ、わかった。ブッブー入れとくの冷蔵庫に。おせんべいわかった。おやすみって。えー